まあ、かつてこのスタジアムのこのカードで共に優勝したことがあるというそういうカードでもあります。2005年、山下にはいません。右から半田が拾います。半田陸です。中に入れました。ダワン反転、坂本踏み込んで打ちました。これはゴールキーパー弾きます。そして坂本選手の、ね、はい、立ち位置。さてこのコーナーが落ち着いたところで田中さんにも見どころを伺いたいと思います。さあ低いボール外側まで伸ばしてきました、うん、最後宇佐美右足のフィニッシュ。右のセンターバックは中谷です。そして鈴木徳馬。ダワンのワンタッチ背後を使います、うん、さあ踏み込んでゴール前にウェルトン。背後をついたガンバ、先手を取ったガンバ、最後ウェルトン右サイドアタック完結。立ち上がり7分、アウェーのガンバ先制です。パスですよね。ここで目線をずらしてないですよね。ないですかね、はい、また落ち着いてクロスですよね、はい、クロス半田選手も落ち着いてましたし、まあ、あとはちょっとフロンタレの、ね、最終ラインが全員が止まってしまったというのもちょっと良くなかったですよね、まあ、それとこの組み合わせも何か特徴があってって感じですか。そうですね、ゴールっていう。坂本のパスから山下スピードスター、前宇佐美ナイスキーパ ー坂本の球出し、橘田へのパスです。サムエル・メスケルケン、マルシーニョ入れたチャンス、おっと後ろから来ました山田。体のぶつけ方みたいのはある程度こう頭に入れて戦っていると思います。マルシーニョ来た、鈴木のクリア、岸本キープ、流れたボール、この位置から打ち、瀬川シュート。ーまた宇佐美左足で打ちました。ちょっと川崎の方は、ね、変えるタイミングはあるかもしれないですね。さあショートで動かして山本、外側まで伸ばしてきた、こぼれ球はしのぎました一森。伸ばした中谷のヘディング、宇佐美打つ、コースを変えに来た、外側まで伸ばして遠野抜けた、踏み込んで入れた、こぼれ球打てるか、山内打った、決定機でした。川崎斜めに入って逆サイドと、そういう意味でサイドっていうのは一つポイントですね。胸トラップ、家永パス、遠野上げた、小林追いついた、追いついた、ここね、うん、ここでまず家永選手が すぐに出したことで、ここもまたオフサイドじゃなかったということで、クロスに対して小林選手がいい状態で競ってますよね。センターバックの背後に入るんですよね、ここで。このリズムで攻撃されたことで、ちょっと守備が我慢は対応しきれませんでしたね。点取り屋小林健在、真ん中で水戸、ここで山下主審、試合終了の笛を吹きました。先手を取ったガンバ、しかし切り札小林で追いついた川崎。